まった。階段じゃなくてスロープだったんで、あれですね、座って食べるのは難しそうなんで、そうしようか。いやー、あっちやー、まっすぐ行って、まあでも風があるんでだいぶ楽ですね。マスクさえ外せば全然どうってことないですね。まあこれなんで大丈夫でしょう、ね。まあ、最近は結構感染拡大広がってんでね、いやこういうところでもって言われることがありますけど、ここでダメだったら自宅でもマスクするんかって言いたいんですけど、あするんですよね、そういう人たちは。ただ河川敷までプラーっとしただけですけど、いいのかなこんなんで。ここですね、この高さの、このこれだけの、あの奥まで堤防ですからね、これだけの用地面積確保してあっても、ここを判断してここを越えてくるってことですもんね。すごいっすよね。ああ、そう考えると、言うてこの辺りは降るとすごいでしょうからね。要は丹後のこの奥のところね、福知山、山のところら辺のところにバーッとか、ね、当たって、山陽と山陰の間ね、ちょうど、大きい山があるんで、そこに、ぶつかってドカッと雨が降るんで、多分その水がこっちに流れ込んでくるっていうことなんでしょうね。こういうところはこういうところで大変ですね。買ってきたのね。あ、これはプラスモアじゃなくて、あそこのところの独自ブランドでやってるんですね。安かったもんな。間なんで風が抜けるんで、結構風はいいですね。あと、あの海風じゃないんで、あのベトッとしないんでいいですね。あの、お、交番の電車が来ましたね。あ、さっき途中の駅で行き違いしてた列車か、あれから落ち返してこっちの方にやってきたんですね。なるほどな。あれ次何分だっけ。よし、とりあえず13時51分の福知山行き乗って14時9分。14時9分で、とりあえず福知山戻るか、戻ってから考えよう。ああ、今日も無計画だな。あ、ちなみにいいや、向こう着いてからやろう。よいしょ、こっちからも近いな。乗車券買って戻ってきましょう。とりあえず福知山持ってね。
しましたけどね。ちょっと座ってもらうと10分ぐらいあるんで、マラソン切っちゃってもいいかもな。ちなみにチケットこんな感じなんですね。色合いが光の加減で分かりにくいですけど、青で綺麗ですね。綺麗な色合いですね。よし、ご飯食って電車が来るのを待ちましょう。